なんね。僕がアトピーがひどくて、子供たちも同じなのでカビがすごい気になってます。なんね。うん。なんですか。うん。なんでしか。うん。うん。なんね。なんね。これか、これか。これしか。取られました。あげて。エルちゃんのぬいぐるみでしょ。ちょこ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 。